お世話になります。ヒトリーでございます。鎧の孤島で初登場したアイテム、鎧鉱石。このアイテムを7個使えば、掘り出し親父がいっぱいワットを掘ってくれますよね。となると、鎧鉱石が999個あったら、どれくらいワットを手に入れられるのか、気になりますよね。999個といっても実際使えるのは994個で、合計142回掘ってもらいますから、ワットもカンストしてしまうのでしょうか。また合計142回やって1回で最高何ワットか稼げるのかも気になりますよね。ちょっと話題として遅いですが、私は別の動画でたまたま999個鎧鉱石を集めていて気になって眠れずにいました。多くの方も同じく眠れていないと思いますので、今回は掘り出し親父に鎧鉱石999個使ったら何ワット稼げるのか、ついでに1回で最高何ワット稼げるのか検証していきたいと思います。はい、じゃあ今現在掘り出し親父のとこ来まして、それでバック見てみますと、この通り鎧鉱石999個ちゃんとございますので、これをね全て使って、まあ全てといっても先ほども言った通り、まあ実際使えるの994個ですが、やっていきたいと思います。今はねちゃんと0ワットの状態ですので、ここからどこまでねワットになるか分かりやすくしてますので、このまま行きましょう。よっしゃ行こう。俺は掘り出し親父、今日はどんな要件だい、ワット掘り出す、行こう。これ一発目気になりますね。一発目で奇跡起こして、それじゃ始めるぞ。5000ワット2000ワット2000ワット2000ワット3000ワット2000ワット2000ワット2000ワット多いなもう限界だ。おいおい2万ワット掘り出すぞめっちゃ少ねえわ。これしか本当に何もないんだめちゃめちゃ最初運悪すぎでしょ。まあこんな感じでねひたすらやっていきたいと思います。連続2万ワットかよ。確変来ましたね。5000ワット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 全部5000ワットなんだこれは。うわすげえすげえ、めっちゃ長えわ。8万か、そんな多くはないか別に。あ、まだ掘れんの。11万6500ワット。まあ別に多くはないかな、そこまでめちゃめちゃ。あ、ちょっと待って、今記録どうなってんだ。今13万ワットですから、すでにそんぐらいは掘ったんですね。まあこれ目指していきましょう。あ、ミスった、バカした。いや、ま、間違えてちょっと2000ワットで終わりちゃった。あ、まあミスったな。まあそれも含めての掘り出し親父ですから。お、2万1000か、少ないね。1万5300か、1万9500ね。4万1300、これはいいね。2万3000か。お、また来ましたね。まだまだいけそうだっていうね、意味深な言葉ですね。ふう、収まったぜとか言うところもちょっと意味深いんすよね、はっきり言って。6万5000、あ、まだ掘れるね。あ、10万2000ワットか。3万9500か。2万8000ね。4万4000、1万5500少ね。2万7000、2万1500、1万9500か。1万9000、2万800ね。3万4000か。2万4000、2万2500。2万1500、3万4500、2万5000、少ね。4万8000、お、来ましたね。めちゃめちゃ長えよ。11万か、14万4000、そんな多くはないか、でも。一応更新はしたかな、でも。5万4000、うん、なかなかいいんじゃん。3万300か、3万1500ね。1万5500、1万8800、来ましたね。11万5000か、15万500、一応ベストかな、なかなかいいんじゃない。4万6300、2万4000か、3万800ね。2万4000、少ね。2万2500、2万8300ね。2万8500、1万8000、どんどん少なくなってる。2万4000、2万7500、くー、少ね。2万4000、少ない、くそ。2万4500、2万1800、2万1800、2万1000、お、来ましたね。7万か、少ね。12万5000、そんな多くない。お、まだいけそうだね。やべえ、めちゃめちゃ長え。こんな、すげえ長いんだけど。これで最後だ。掘り出しドリルライナー、何何何それ、めちゃめちゃ長えなと思ったら、さらにあるんだ。1段階2万ワットまで行く、あ、行かないか。お、33万5000、一気に多くなったなんでなんでなんで、最後の何なの、掘り出しドリルライナー。ちょっといろいろ卑猥な感じもしますけど、まあいいですよ。とりあえずこれが1番かな。あ、まだ掘れんのか。あ、37万ワット、オッケーオッケー、いけましたね。これで大幅更新しましたね。350個でようやく1回掘り出しドリルライナーが来るっていう感じですかね。3万3800ね。おし、また来ましたね。5万5000、やっぱ短い時は明らかに短いですね。11万3500か、まあまあいいけど少なく感じるね。1万9000、2万1000、3万2000ね。2万3000か、3万6300か。お、4万3300、3万4000か。1万8800、少ね。2万5500、1万7300、1万7000、おし来た。いや、9万5000、14万2000ですね。ドリルライナー覚えるともう他が全然気持ちよく感じないですね。1万6800、3万1000ね。また来ましたね、ドリルライナー来た。2万ワット、うわ少ないか、そんな多くないね。18万ワット、まあまあまあいいでしょう。あ、23万か、いやーそうでもねえか。5万500、あ、まあ結構多くねこれ。もしまた来ましたね。あ、また来ましたね。あ、掘り出しギガインパクト、ギガインパクトが来るんだ。7万ワット、オッケーオッケー。14万5000ワット、17万3300、意外と少ねえな。え、ギガインパクトのが少ねえの。3万5500、2万3000か、1万8600、
3800、53000、まあいいか、43800ね、25500、よし、また来ましたね、55000か。うわ、確変来て91800は少なすぎ。はい、また来ましたね、頻度はそこそこ多いですね。ドラゴンクロードラゴンクローもあるんだマジか、ドラゴンクローはでも弱そう、5万はちょっと少ないですね。多分203000はちょっと微妙か、この割にはね。17000、44000はまあいいね、23300か、よし来ましたね。これは本当多いな、収まったぜ。55000か、いやー94000はめっちゃ少ねえ。26500か、16500、29600、22000、31800ね、19500、29000ね、14000とか、やばいでしょ。お、また来ましたね。結局ここの長さで多いか少ないか決まるんだよね、大体。9万か、11万5000ね、まあまあまあ、1万6000、2万ね、2万8000、65500、これは結構まあいいぞ。おっしゃ、来たぜ。え、マジマジマジ、これやばくねめちゃめちゃ長いんだけど、マジか、これで最後だ。オッケーオッケー。しかもドラゴンクローかい、なんだろう、5万ワットか、まあまあ微妙かな。43万5000、やっぱあそこの黒の部分が長いとめちゃめちゃワット稼げるんですね。え、ですからドリルライナーとかあんま関係ねえんだ。あ、46万5500、これベストですね。多分結局派手な演出じゃなくて地味なとこの方が稼げるってことなんですね。コツコツ稼げっていうことなんですかね。3万ね、35300、34300、2万5000、27800、15800は最悪だよ、29000か、35002万6000、25002万3000、35002万6000、36000、36003万3000、29600、おっしゃ、来ました。85000ワット掘り出しつつ、119300、めっちゃ少なく感じる。25500、41100、まあ15800、めっちゃ少ない。17500、少ない。25000か、35000、35500か、39300、38800、28000か、17600、28500、23600、50000、まあこれはいいぞ結構。23400、29000、来ましたね。いや、久々に来たのにこれかよ。152800、めっちゃ少なく感じる。22000、28100、18300、43300、これはいいね。29300、19600。じゃあこれラストです、頼むよ、いいの来いよ、本当に頼むよ、本当に頼むよ。クソじゃん。はい、でこれで終了しましたので、とりあえずこれで記録まず見てみましょうか。まあこれ分かってますけど、はい、最高の掘り出し記録は465,500でございます。まあこれ結構多いですよね。ただなんか一回コメントいただいた時とかに50万ワットぐらいって言ってた方いらっしゃったんで、まあそこまでたどり着けなかったんで、まあ微妙ってとこですかね。はい、じゃあここでワット見ていきましょう。ワットは652万2000ワットでございます、合計。うわ、なんだこれ微妙だな、そんな多くはないんだ別に。結構思ったより少ないな。しかもこれ鎧鉱石使うのに大体1時間ぐらいかかってますから、さらに鎧鉱石集める時間、別の動画でやりましたけど10時間ぐらいかかりますから、合計で11時間ぐらいですね。ですからどうなんだろう、めちゃめちゃ多いってわけでもないような印象ですね、本当に。で、1回あたりのワット数については、一応今回142回やったんですけど、1回2000ワットしか稼げなかった時あったんで間違えてですね、ですのでその分も含めて141回として計算すると 46,255 ワットでございます。まあこれどうなんだろう、多いか少ないかもなんとなくわからないわワットバグともちょっと比較しにくいんでね。じゃあこれ鎧鉱石1個あたり計算してみましょうか。鎧鉱石7個で1回ですので7で割るって感じですね。はい、計算結果出ました、6607ワットでございます。まあどうなんだろうこれ、正直言うとパッとしねえな。ということで検証結果、掘り出し親父に鎧鉱石999個使ったら652万2000ワット稼げる、1回で最高は46万5500ワット稼げるでした。鎧鉱石って集めるのにクソほど手間と時間がかかりますから、それを考えるとワットは全然乾燥しないので意外と少ないなって感じましたね。でも掘り出し親父は掘り出し兄弟と比べたらサクサク掘ってくれるからすっごく気持ちいいですよね。ああ。